し僕ら出番の上で焼かれて嫌になっちゃう。ある朝僕は虫のおじさんと喧嘩して海に逃げとったのさ。初めて泳いだ海の底、とっても気持ちがいいもんだ。お腹のあんこが重いけど海は広いで心は走る。桃色サンゴが手を振って僕の泳ぎを眺めて。楽しいことばかり、ナンパ線が僕の積み重ね。時々サンゴにいじめられるけど、そんな時はそうさ逃げるのさ。一心一心目をよけば行こうだ。だんだんだんもぐるぐる回るけど、たまにはエビでも加えてよ。血を水ばかりじゃ焼けちゃねえ。岩盤の影から食いつけば、そこは小さな釣り場だった。どんなにどんなに多かっても、針が喉から取れないよ。半分目で見知らぬおじさんが僕を見つめて、ゆっくりしてた。やっぱり僕はタイヤ小さ、少しトゲあるタイヤ小さ。おじさんドアを溜め込んで僕をうまそうに食べたのさ。